さあ、試合やっていきましょう。今回はですね、練習試合をやっていきたいと思います。N1 1位の筑波田ガマです。で、ですね、ワントップにしよう。これですね、ワントップに変更した上で、くるみじゃなくって、ユーナー。さよを変えて、三木本を。さつき、いや、さよを出しましょう。で、七子は出さずに、エリカを、その2番手に持っていきます。ミオでいいのか。あ、くるみじゃないや。エリカで、あやか。ミオを下げよう。で、あやかを菊池の代わりに持っていく。あ、でもあやか疲れてんだ。だったらミホですね。節子、ひろたはまあいいや。みを真ん中に持っていきましょう。これで試合を始めていきたいと思います。エリカはトップ、兼任ですな。ごめん、エリカを入れないとダメだわ。で、くるみは出さないんで緑をあげましょう。ファイブバックですね。守備は安定するので、どれぐらい攻撃参加できるかが重要ですね。ということで。戦術はいつもの通り。やっぱり強いですからね、このチームは。トトはやりませんね。さあ、試合開始です。落ち着いてますね。おー、いきなりチャンス。さあ、相手すごい足が速い。え、ファールだ。なんかこれでも一発で決めちゃいそう。おっと、夏木がここはナイスカバー。あー、速い。さすがですね、この辺が隙がない。おっと、パンチングで救われた。ただもう相手にボールが渡ってる。さあ、センタリングで、おっと、ここは、なんとか逃れてます。相手を動かしたい、できれば。おっと、これは出しました。まあ、練習試合いろいろもらえるんで、ありがたいですね。やっぱり練習試合、をやればいいんですけど。さあ、上げてきたぞ、と、まどかが。おーっと、パンチング。しかし、これ、体勢が乱れてる？あーっと！さすがトップのチーム。N1 トップのチーム。波状攻撃ですね。疲れてるとこをもうやっちゃうんですよね。いや、幸子にしよう。交代させられない。どうも、交代するの一定時間が必要みたいですね。さすがに。ボールを守れないよね。さあ、とっかほいっといきますよね。ほいっとって、ドーン。
あ、これはファールだ。さあ、目の前にいるが足りなかった。これはちょっと完全に抜けられた。裏を書かれたラベルが持っていって、しかしこれをパンチングで防ぐ。ファータファールだ。試合終了ですね。うん、やっぱりまあこれは仕方ないでしょう。前半はなかなかパス回し良かったんですけどね、この波状攻撃が強すぎる。やっぱり守備が弱いとなりますよね。うん、これは止められなかったです。ボールを支配率はこちらの方が高いんですよね。おー、フルでもらいました。10個が上限なんでね。さあ、佐世保ドックス首位との対戦になります。さて、基本的にすごいアフロヘアだよな、アイコ。日本代表でもあります。サミがこれが6000万、今年はちょっと難しいかもしれないですね。緑も9本決めるようになりましたね。気がつけば7個が意外と4本で、決めてるんだ。ね、エリカを獲得しましたが、その後の動きがあんまりない。節子、幸子、3人ですね、今年の獲得数は。逆に4人の選手、いずれもこれ男性選手なんですが、が、クラワカリバーズから出ていきました。はい、というわけで、あと次回は、首位佐世保ドックス戦です。これはちょっと苦しいんでしょう。でも首位を打ち破ることがすごく快感なんで、フルメンバーで今回は臨みたいと思います。それどこまで通用するかですよね。はい、というわけで、はい、この動画ここまでとなります。ゲーム動画で行こうではチャンネル登録者数を増やしたいと考えております。この動画タイトル欄の右側にチャンネル登録ボタンがありますので、まだされていらっしゃらない方、ぜひよろしくお願いいたします。また、高評価、コメント、SNS は拡散も歓迎しております。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載しますので、よろしければ見てください。またですね、この動画の最後の20秒で関連動画、動画プレイリストが流れます。お時間ありましたらそちらも見ていただければ嬉しいです。プレイリストについてはですね、あなたのチャンネルに、こう貼り付けることができますので、プレイリストの右上にあるプラスボタンで、貼り付けられますので、ご協力よろしくお願いいたします。はい、ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。